はい、しんじです。今日はですね、新しいコントローラーが届きましたので、ちょっと開封してみていきたいと思います。はい、こちらなんですけども、 Amazon で購入しました。経緯を説明いたしますと、まず、PlayStation 4 Pro におきまして、フォートナイトでゲームを楽しんでるんですけれども、背面ボタンがついてるコントローラーが欲しいなと思いまして、まずこれを購入しました。こちら2023年の10月モデルっていうのかな、なんと初期不良で背面ボタンを押すと L2 っていうのかな、まあ、フォートナイトで言うと階段が勝手に建築されるっていうような初期不良が見つかったので返品しました。もう一度同じものを買おうかと思ったんですけども、このオンリーズーに、2023年の11月版っていうのがあったんですよ。それを見るとバッテリーがアップグレードされてて 1000mAh になってたんですよ。連続して遊べれる時間が10何時間とか、なんかそんな感じだったんですけども、それもいいなと思ったんですけれども、2024年版があったんですね。これを見るともうソニーのね、あのデュアルショック4のコントローラーの形ではないんですけれども、で裏の背面ボタンの形も、まあ、随分と違うんですけども、でそれをどうしようか、まあ、背面のボタンの感じが良かったからあれにしたんですけども、やっぱり新しいものをちょっと手にしたいということで2024年版をまあ購入してみました。では開封していきます。入れ物がそもそも違う、なんか見た感じちょっとチャチいけど、まあでもこれがアップデートしたやつですね。カラーメイドインチャイナ PS4 コントローラー対応日本語取り扱い説明書付き、まあいろいろと説明が載っております。 PS4 使えますよとか iOS iPhone とかですかね、で Android も使えて、タッチパッドなんとか O なんとか Mac よくわからないで、 Windows の PC も、サポート NS、スイッチとかも使えるっていうようなものになっています。で、まあ、僕はPS4 で使うんですけども、取り扱い説明書。日本語もね、こんな感じで載ってて、まあ、前回動画に残したんですけども、まあ、機能的なものは同じになってましたね。背面パッド、まあ、これですね。M1、M2 ボタン。コントローラーのボタンを割り当てれるっていうことができるのと、あとターボ、連射機能ができる。で連射機能も何段階かに分けて設定ができると。これが C が入っております。うおこれか、こんな感じですね。これなんですよ、前回の2023年から変わってる M1、M2 ボタン、あの滑り止めになってるっていうような、いやなんていうかな、エンボス加工っていうかな、デコボコした感じで、まあプラスチックか、いいかもしんない。お最初のインプレッションは非常に良いな。プレイステーションのですね、デュアルショック4と比較していきたいと思います。はい、まずこれもうね、おすすめするところがない、まあ、僕の場合ですけれども、これは本当にちょっと失敗したなっていうところがありまして、まず問題点としてもうちょっと悪いところから上げていきますけども、まず音が悪い。ヘッドセットとかイヤホンとかここにさせるんですけども、プレイステーションでこちらでも聞けるんですね。で、ここから聞いた音とこっちで聞く音全く違います。どう違うかというと、こっちはまあさすがソニーですよね、ちゃんとくっきりと、明瞭性のある、まあ、音でいうとこの解像度っていうはしっかりしてます。なのでクリアに非常にいい音で聞けます。こっちなんだろうな、まあ、プリアンプか何かが悪いのかちょっとわかりませんけれども、音がね、非常にこもってる。こもりまくり。まあ、どんな感じかというと、今僕の声こんな感じで喋ってますけども、まあ、例えるならこんな感じになってまして、だいぶね、こもってるんですよ。こっちで聞くと。何度かね、問題があったんですけども、ヘッドセットで喋ってると、音割れがします。音割れが何度かありました。で、それは、マイクのレベル、インプット入力、ゲインを下げたとしても、小さい音でも音が割れてるような状況なので、できるようにっていう感じで臨んでみたけど、全くエイム勝負してたもんな。難しい。マイクの調子悪いですか？あれ？あ、そうなんすか？うわ、やっぱり。
いや、あのね、音割れめっちゃすごくて、今。もうこっちの問題ですね。で、イヤホン自体、ヘッドセット自体は問題がないので、まだありますけども、ここにリセットボタンがあるんですよね。で、ここに針を刺して、このコントローラーを、まあ、初期状態に戻します、みたいなことがあるんですけども、プレイステーションとこれをつなぐにあたって、何度かね、リセットを押すことがありました。で、どんなことかっていうと、フォートナイトをやってます。ジャイロが、まず、感度設定が全然違う状態になってるので、まずジャイロの設定をリセットしないとダメっていうのもあったんですね。で、それはオプションボタンを押しながら、平らなところに置いて、ちゃんとね、軸がちゃんとしっかりした状態で置いて、オプションを押して、で、ホームボタンを押して離すと、このジャイロの軸がしっかりできましたよっていうようなことで元に戻るんですけども、それがね、頻繁に起きる。プレイステーションで遊ぼうと思ってフォートナイトしてると、これぐらい傾ければ画面上でもこっち向いてこっち向いてなるんですけども、リセットが効いてない状態だったらこれだけ傾けてたとしても画面上はね、これぐらいで、左だったらこれぐらいしか動かない。でリセットかける、そしたらまた戻るんですよね、こんな状態に、っていう不具合があったりとか、音が悪かったりとか、非常にゲームをするにあたってストレスを感じるコントローラーでした。もう参ったなぁ。スイッチとかパソコンで使う方にとってはもしかしたら使いやすいコントローラーかもしれません。っていうことだけはフォローしておきますけれども、もうよろしくなかったなぁ。はい。なわけで、どんな感じかっていうと、持った感じ。例えると、デュアルショック4は、どちらかというと僕は身長 181.5 センチの手のひらで握ってるとこんな感じなんですね。で、これを握ってる感覚っていうのはちょっとね、細いんですよね。ここが細く感じる。これに比べてですよ。これに比べると細く感じます。でもその分しっかりとグリップできるし、もうこれはね、もう本当にもう長年使ってきてるコントローラーなのでフィット感は抜群なんですけれども、まあそれと比較すると、こっちはこう握ってると、こう、大げさに言うとプレイステーションのデュアルショック4がこうだとすると、こっちの方はオンリーズの方はちょっとふっくらしてるんですよね。フィット感はあるので別に違和感はないです。で、背面ボタンもちゃんと綺麗に中指に沿うような形になってるので押しやすいです。非常にグリップ感も損なわれず持ちやすいっていうのもあります。で、ボタンなんですけども、こっちの押し心地とこっちの押し心地はそんな大差ないです。で、中にはシリコンの、ラバーゴムで、プクプクという押し心地なので、もう本当に違和感なく使えるかと思います。デュアルショック4のこっちのね、シェアボタンとオプションボタンはちょっとね、柔らかい、カチカチというよりもちょっとプクプクという感じで、こっちの方がね、カチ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 なので押しやすいです、こっちの方が。まあでもほとんど使わないので、まあ、別にっていうようなところなんですけど、でボタンに関してはこのようにちょっと R がかった配置になってるので非常に押しやすい。でこっちはね、どちらかというとほら平面になってるので、それでも押しやすいですけどね。で、硬さはプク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 、こっちプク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 、これちょっとね、使ってるか消耗してると思うんですけども、シリコンゴムが劣化してる割には、若干かな、若干こっちの方がちょっとプクっていう跳ね返りが硬く感じられるかなっていうところで、使う分にはもう全く支障のないような状態です。本当に違うのが、このスティックの高さがね、こっちとこっちで、ではこっちのオンリーズの方が高いんですよね。で、どれだけ違うかっていうと、高さがね、ここだいたい1センチ、10ミリ、この白いところからここまでの高さが10ミリになってます。 DS4 の方がそれよりもね、若干低いんですよね。この高さだいたい 7.5 ミリ、まあ8ミリぐらいなら、これに比べると2ミリぐらいは低いっていうようなものになってます。で、フォートナイトではまあ高ければ高いほどね、扱いやすかったりとかするフリークとかもね、売ってたりとかするので、まあもしかしたら使いやすいと思うかもしれないですね。で、ここのね、曲がり具合とかはね、本当に
一緒ぐらいな硬さ、跳ね返り、動かし具合。フォートナイトでこんな感じで押してる人、上でねこうやって押してる人がいるとしては、僕ここにダッシュボタン入れとったんですよね。当時背面ボタンがないのでここでダッシュ、そのプレーができないっていう、ここに人差し指が届かないので、まあ、っていうようなものになってます。大きさはこっちの方がやっぱりね大きいんですよ。手の小さい方とかボタンがねなんか届きにくいっていうような人は扱いにくいんじゃないかなと思います。僕は違和感なく持てましたけれども、非常に握りやすいですけど、でここの同じようにシリコンみたいな感じなんですけども、横を押さえるとねこんな感じ沈むんですよね、斜めに。その辺がちょっとどうなんだろうっていう。こっちはね横を押してもねちゃんと全体が沈み込むようになってるんですよね。だからこう持ってこういう風な押さえ方してる人とかだったら問題なくカチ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 って使えるんですけども、こっちだとねちょっとね斜めになってるので、もうちょっと深く押さえ込まないとプクッとならないっていうような、そういうところがあります。でフォートナイトでやってる分には全然問題ないんですけども、こっちのね深さなんですよね。こっちはね浅め、こっちはね結構ね深く感じる。強く長く強く深く押さないとちょっと反応がしづらいのかなっていう。あとここの部分の長さこんな感じです。結構あるでしょ、このトリガーの部分。こっちはこれだけ、こっちがこれだけ。ちょっとねこの辺がプレイステーション4かなと思うんですけど、この辺がプレイステーション4のような気がするけど、これはもうちょっと上なんですよね。ただ値段はまあ安かったんですけども、3600円で、あれタイムセールだったっけかな。安いんですけども、本当に安かろう悪かろうっていうような状態だったんですよね。でまあ一旦返品して、まあ、その金額でまた似たようなコントローラーを買おうかなっていうふうなところを考え中ですが、最終やっぱりこっちに戻ってくるのかなっていうふうなところも踏まえてね、プロでもフォートナイトのプロの人でもこれ使ってる人いてますもんね。予算的にはスカフとかナコンとかっていうその3万とか2万とかっていう風なことは考えてないので、だいたい3000円から4000円ぐらいで購入できればいいかなって思ってるので、この辺に手を出してるんですけれども、安定性っていうのかな、安定性が良かったら PS4 との相性がもっと良かったら使って安いなぁとは思うんですけどね。おすすめはしませんが、まあ、レビューには問題なく使えてますっていうような方もいらっしゃいますので、まあ、一概には言えませんけども、まあ、僕の場合は、まあ、フォートナイトだけしかやってないですけど、フォートナイトに関しては非常に安定性がよろしくなかったなぁっていうような感想のコントローラーでした。って考えると1個前のコントローラーの方がまあ相性は良かったのかなと思いますね。で重さですけど、で 244g、 これ244244と218なので、ほとんど 20g ぐらいかなの差なんですよね。だから大きい割になんか持った感じ軽いなって思ったんですよね。こっちは、まあ、小さいけれど密度が高いなっていう風な認識になりました。まあでもほとんど重さは同じです。ただ、大きいので軽く感じる。ただ通常これを持ってて苦じゃなければ、まあ、これ持ってても特に苦を感じることもないんじゃないかなと思います。はい、そんなわけで、オンリーツ、まあ普通に使えるんでしょうけど、最初の印象がよろしくないので、まあ次は買わないかなというような感じですね。ただこの形とかねデザインが好きでとかね、使ってみて問題がない方は非常にいいコントローラーだなと思う方もいらっしゃる
と思いますので、まあ、レビュー上は、まあ、参考にまでっていうところで、はい、以上になります。何かの参考になればというわけで、チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。